里崎チャンネル。こんにちは。こんにちは。なんか今日朝から佐藤さんがなんかピリピリしてるんですよ。なんか言いたいことがあるって。いやもう長年言いたいことがあったんですけど、はい、また最近このことを言われたんで、はい、どうしても言いたいんですよ。うん、怖い怖い怖い。まあ、多分分かってくれる人はいると思うんですよ、はい、だってこれ全世界の人が見てくれてるじゃないですか、はい、だから海外の人もそうですね、見られますよね。見てくれてるのかな、海外で。日本語分かる人たちじゃないですか。で、でも日本語分かったらね、はい、いろんな国の人ところで見てくれてるかも分かんないですよね。登録者のとこ見たら絶対海外の方いらっしゃると思いますよね、え、はい、まだでも日本語のコメントしか見てないですけど、まあそうですね、あのわざと英語で書くのやめてください、はい、いやどうしても言いたいことは、はい、何ですか。僕大好物があるんですよ、はい、あのお好み焼きっていう、うん、でもこの大好物には必ずパートナーがいるんですよ、はい、ご飯っていう。へえ、ご飯とお好み焼き一緒に食べるんですか。で逆に一緒に食べないんですか。食べないです。え、ご飯とお好み焼き一緒に食べなかったら、はい、キャプテン翼で言うと、はい、翼くんと美咲くんが同じ試合出てないってことだよ。いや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 、え、ゴールデンコンビだよ。ツインシュートとかもう打たれへんで。だってお好み焼き屋さん行くじゃないですか、うん、ライス頼まないですよ。まあ、特に関東のお好み焼き屋さん、はい、ライス置いてないよね。で、まあ、そうですよね、うん、あれマジダメ。え、なんで、ね、徳島ではライスを食べるんですか一緒に。いやいや全世界共通ですよ。嘘、そうなんですか。お好み焼きとご飯って最強の組み合わせじゃないですか、はいはい、炭水化物炭水化物じゃないですか。結構なんか粉パンとライスって一緒にあんま食べないじゃないですか。わかります。そらね、はい、そらパンとライスは、はい、そら食べない。食べないですよね。いやでもわかんない、俺でもよく朝ゴルフ行く時とか、はい、おにぎりとパン食べるよ。本当ですか。佐藤さんだけじゃないですか。いや、おにぎり1個とパン1個食べる、はいはい、へー、そうなんだ。とコーヒー飲む。へー、両方食べたくなるんですか。セットじゃないの。いや、セットじゃない。おにぎりとパンってセットじゃないの。違います。どっちかですよ。パン派か米派かとか言うじゃないですか。でもおにぎり1個じゃ足りんじゃん。足りないです。じゃあどうする。おにぎり2個食べればいいじゃないですか。いや、おにぎり2個食べるほどそんなにおにぎりばっかり食べたくない、ね、まあ、味変したいや、味変。いや、そうですか。まあでもパンとライスは、まあ、一緒に食べないって人も多いと思うんですよ。まあ俺は食べるけどね。まあまあ、佐藤さん食べるんですけど。え、ってことはその理論で言うと佐藤さんはご飯とお好み焼き食べますけど、うん、皆さんやっぱ食べないんじゃないですか。いや、でもうそれが言われるのと、炭水化物の炭水化物って今芳賀さん言ったように、はい、そんなんもありえへんって言うじゃないですか、はい、いやそしたら俺はもう言いたい、はい、そうやって言うやつは、まあ、カツ丼とか天丼絶対食べんなよっていう。いや、まあまあ、まあ、だってカツ丼なんて、はい、カツを、うん、炭水化物という衣を、うん、あの通して小麦粉に、はい、で炭水化物っていうパン粉をまぶして揚げて、はい、それをご飯っていう炭水化物の上に、はい、その炭水化物塊のとんかつを乗せて食うんでしょ。それも炭水化物、その炭水化物じゃん。まあまあまあ、そうです。で、あと天丼とかも衣っていう炭水化物にべっとりつけて揚げて、それを炭水化物っていうご飯の上に乗せて食べるでしょ、はいはい、それも炭水化物オン炭水化物じゃん。なるほど。ただただですよ、うん、カツ丼の主役はカツなんですよ、うん、肉の方が割合が多いんですよ。いや、だってそんなん言ったら、はい、お好み焼き最近、はい、あのそんな小麦粉使ってないよ、いっぱい。え、本当ですか。だって山芋とか、あ、まあ山芋も炭水化物だけど、ああ、まあまあそうですね、うん、あとキャベツ多めとか、はい、それ別に粉少なめで全然できるじゃん。あ、まあ、大げさに言ったら俺とんかつよりお好み焼きの方が粉使ってへんのちゃうかっていう。え、そうなんですか。私もパン粉いってるじゃん、だって。はい、あ、そうですね、うん、パン粉。で、そんでね、はい、衣が薄いない、そんな有料店はいいよ、はい、そこちょっとそこらへん行ったら、うん、衣と肉同等の時あるからね。衣がめっちゃ厚いっていう。衣、肉、衣で上と下足したら肉とほぼ変わんないみたいな。はいはい。そうなんだ。まあでも確かに私もラーメンとライスはいける。いや、もうそうお好み焼きとご飯と全く一緒やで。ラーメンライスめっちゃ美味しいんですよ。それいいのに、はい、だってうどんとおにぎりとか食べてるやん。はい、食べます、ね、だって売ってるやん、はい、なんとかうどんっていう時におにぎりとかも、はい、あとカレーセットとかもあるやん、はい、あと一番もう最悪なパターン、はい、言っていい、いいの、はい、カツカレー食ってるやつはもうお好み焼きとご飯絶対否定しちゃダメ。カツカレーはカツカレーですもん。いや、でご飯っていう炭水化物に
カレールーっていう炭水化物をかけて、はい、その上にどっぺり炭水化物でコーティングされたカツをかけて、もう炭水化物のトリプルスリーやで。まあまあまあ、そうですね、トリプルスリーいや、それでかいのに、はい、うん、なんでお好み焼きとご飯だけそんなに罵倒されなきゃいけないんやっていう。いやでもあれですよ、別に罵倒はしてないんですよ。いやもうなんかもう、はい、へー変な人みたいな感じの、はい、すごい冷たい目線で見られる大体。まあ確かに食べないだって、そんなのだってまず置いてないじゃん、それにかもう偏見だよね、ご飯を。まあ置いてないですね。それでだってラーメン屋さんにチャーハン置いてないラーメン屋さん、はい、あるけどそんなないよ。まあそうですね、だってもう最強のクリーンナップラーメンチャーハン餃子だからねもう全部もうこれ最強クリーンナップよ全部対する炭水化物よ。いや、まあ、それでも餃子は、まあ、やっぱ肉が主役なんですよ、皮じゃないんですよ。じゃあもうハンバーグでいいよつくねとかそうなんですけど、なんで餃子とご飯食ってるやつなんてもう炭水化物って炭水化物食ってるのもんだよ、はい、餃子定食が肯定されて、はい、なんでお好み焼き定食が罵倒されなきゃいけないんやっていう、うん、いやもう俺はお好み焼きを守る会、はい、非公認会長としては、はい、やっぱりお好み焼き定食は外せない。いつ会長になったんですか。で非公認、非公認非常ってもんか非公認だからでもなんかこの勢いで言いたいことがあるっていうんで、うん、野球の話じゃないんかいっていういやいや、どう思います。そうなんか食、はい、僕だってたこ焼きとご飯も食べれますからね。本当ですか。だってたこ焼きとお好み焼きってまあまあ一緒のグループじゃないですか。まあまあ同じ粉もんですけど、はい、だって丸か平べったい丸か、うん、球体の丸かの違いで、いやいや違いますよ。だってたこ焼きはたこ焼き粉じゃないですか。お好み焼きはお好み焼き粉ですよ。いやだってうち別に家でもしますけど、はい、たこ焼きだからってたこ焼き粉買いに行ったりしないよ。え、そうなんですか。小麦粉とかだしとか入れて。すごいですね。が普通ですよね。え、じゃあもう家庭でそうだったってことですか。そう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 です。だから今でもそうです。あ、そうなんですか。だから全然たこ焼きも全然食べれるし。たこ焼きご飯は聞いたことないですけどね。え、だって一緒じゃないですか。じゃあ何ソース何かけるんですか。お好み焼きとどうせ一緒でもソースかけるでしょ。ソースかけます。おたくソースとかかけたんでしょ、はいはい、もう一緒じゃないですか一緒じゃ。私はご飯とお好み焼きご飯たこ焼き一緒に食べないですもん。いや食べた方がいいですよ、めっちゃ美味しいっすでも確かにやろうと思ったら美味しいんでしょうね、うん、だからもうこの動画を見た人は、はい、今後、うん、お好み焼きとご飯を食べてる人見て、はいはい、炭水化物を炭水化物やんって言っちゃダメですよね。無理っていう人もいるかもしれないじゃないですか。いやいや、じゃあ無理でもいいですよ、はい、無理なんだったら、うん、まずラーメンと餃子とチャーハンとご飯をどの組み合わせでも一緒に食べちゃダメで、カツ丼、天丼も絶対ダメ、はい、でカレーもダメ、はい、カツカレーなんてもってのほか、はい、ね、はい、そんな取り決めします。いや一緒のだってそれ一緒のチームですよ。その、うん、カツ丼とかカツカレーとか、はいはい、餃子定食とお好み焼き定食は、うん、いわばもう一緒のグループですよ。いや違いますってだ佐藤さん、はい、分かってくださいね、はい、カツカレーはお店に置いてます。餃子定食も置いてますでもお好み焼き屋さんにライスがないんですもん。それは東京だけね、はい、徳島とか全然あるから。あ、やっぱ徳島、関西に多分あると思うんですよ。どうなんですか関西。だってそば飯はいいんでしょ。あ、そば飯美味しいですね。だってそば飯なんてご飯と焼きそば混ぜてんだよ。そば飯は混ぜてるんですけどあれは一つのそういう商品になってるんですよ。混ぜてこうして一緒になってるんです。あ、だから分かった、お好み焼き丼とかってないじゃないですか。あんまりたこ焼き丼、お好み焼き丼ないじゃないですか。餃子丼ある。餃子丼ないなあれないな。そうですね、お好み焼き丼そういうのないですか。なんかこれって食べてて、はい、なんか、うん、いや変や高松さん変やって言われたことないんですか過去に。私ね意外と組み合わせ意外と普通に食べる。つまらん人生だなひどい俺他何あるかな。なんかあります。これ一緒に食べんのみたいな。だっておにぎりとパン食べんのがおかしいって言われて今日初めて言われた人生で。本当ですか、うん、まあ別にいいんですよ、人の好みなんで。もちろんこれもね、うん、別のやつ一緒。あ、そうですそうですよ食べ物なんて好みですよ。だ別にでもめっちゃ言われるよ、お好み焼きとご飯で炭水化物を炭水化物食べてるって言って。いや別に食べても悪くないしいいんですよ、好みだから。でも、うん、そこ合わせるんだみたいな。だって翼くんと美咲くんは合わせないとゴールデンコンビとして成り立たないじゃん。はい、
なんでご飯とお好み焼きが翼かぶって知ってんすか。まあ、ようなことはないですよね静岡出身なのに、はい、南葛中学校静岡出身で、はい、静岡のスーパースターがキャプテン翼なのに知らないんですか、はい、知らないですね。それ日本人で王貞治知らないのと、いや翼くんは知ってますよ、あのこいつもこうやってこういう絵のやね、うん、でもあの美咲くんは知らない。嘘知らない。お父さんがかで全国歩き回って、はい、静岡に富士山駆けに来て、はい、なって、はい、でフランス行って知らないんですか。いやあの読んでないんでえ、だったらこれ野球のチャンネルなんですか。一応ね、里崎さんは野球選手なんで、なんかじゃあ美咲くんと、翼くん、はい、なんか野球で例えてください。じゃあ分かった、お好み焼きとライスは野球で言ったら誰と誰か。それはもうバレンティンと山田テストですよね。待って全然わかんないんですけど、なんでやっぱお好み焼きっていうのは、はい、野菜も取れる、はい、肉も取れる、うん、でまあ炭水化物も入ってる、はい、だから栄養抜群なんですよ。あんだけ野菜とを食べれる食材ってそんなないんですよ、はい、お好み焼きに入ってるキャベツをそのまま食おうと思ったらめっちゃ食べなきゃいけないですからね、はい、あそうですね、はい、でご飯っていうのは炭水化物の源じゃないですか、はい、だからお好み焼きっていうもうトリプル6ぐらいの山田哲人っていう万能な選手がいて、はい、でお米っていうパワフルなバレンティンがいるっていうね、はい、これそこコンビなんですか。ゴールデンコンビなんですか。3番山田哲人4番バレンティンもう最強。ああもう そういうことですね。最強、はあ、なるほど。まあ、そう言われたらなんか最強な気はしますけど、はい、まあ私は合わせませんね。いやそんなもん話したら点つながらない、点入んないですよ。バレンティンの山田哲人と話したら点入んないですよ。私ラーメンとライスでじゃあ点入れますわ。じゃあラーメンとライス誰ですか。じゃあ楽天でいいですよ、はい、いいです楽天でいいですよ。楽天で言ったらラーメンとライスなんですよ。ちゃんと理由付けしてくださいよ。いいですか。じゃあもう私決めましたよ。同じ理論でいきますよ。ラーメンとライスはもう楽天が日本一になった時のジョーンズマギーですね、うん、もうパワフルな、私お米は大好きなんです白米は、はいはい、だからパワフルなジョーンズがラーメンですよ、はいはい、ちょっとパンチの効いた何ラーメンなんですかジョーンズは。はー何しようかな、豚骨醤油混ぜるんですね。ちょっとこう豚骨醤油ね、はい、でちょっとこうきれいめなでもパワフルなあのホームランとかもバーン打つじゃないですか、うん、あの味の濃いめのお米。味の濃いめのお米って何米ですか。私はねつや姫っていうのが好きなんですけど、でもなんかねっとりしててもっちりしててすごく美味しいんですよ。つや姫がマニーでゴールデンコンビまあどっちのゴールデンコンビが最強か皆さん確認してください。はい。